札幌延伸へ向けて工事が進む北海道新幹線。小樽から伸びる新幹線のトンネルは総延地区のこの地下を通りまして東へと伸びていきます。石山通りを抜けて進んでいきますと終着の札幌駅は目の前です。工事が始まったのは北海道新幹線の札樽トンネルの一部で、黄色く示したエリアです。全長およそ26キロの札樽トンネルのうち総延地区の737メートルがこの工事区間で、今日は地盤を固くするための改良材を土に混ぜる作業などが行われていました。最も深いところで地下およそ20メートルまで掘り進めます。総延工区は特にですね、都市部、街中での工事となりますので、近隣の皆様にご迷惑をおかけしないようにですね、しっかりとコミュニケーションを取りながら、安全第一。トンネル工事は2027年11月まで行われる予定です。 JR 北海道は2030年度末までに札幌までの延伸開業を目指すとしています。